ワクチンの、コロナのね、今感染がいろいろ拡大してて、政府は全く知らん顔して、あれはやっぱりなんか知事に全部任そうとしてるんですかね。してるけども、地方自治体の首長としては嫌がってますよね。小池さん見たらそうだけども、あれはGoTo を嫌がってんじゃなくて、別に2つ3つ案件があって、ちょっと腹にしていかないとこあるっていうね、読みですけどね。今日はね、なんか三浦半島に来てるんですけれどもね、三浦半島でコロナ、ここなさそうですね。三浦半島のね、海の水見てるとないでるしね、コロナのこの字も感じないですね。やっぱりコロナって塩水に弱いんですかね。コロナは油に弱いっていう話ですけどね、塩水の中に油入ってるでしょ。アルコールには弱いんでしょうけど、アルコール絶対弱いんですよ。細胞膜が破けちゃいますんでね。塩水っていうのはどうなんですかね。塩水いいんじゃないですか。すべて洗い流して殺菌してくれるっていう。なんかやっぱり今年海水浴でね、禁止だとかいろいろ言ってるんですけれど、言ってたんですけれども、海水浴は別にコロナに海水浴場でコロナになったってことはあんまりないですからね。海水浴の浜辺でね、要するに濃厚接触の糸口をつかむのがまずいということでしょ。そうなんですよね。でもだけどうちの父親なんかね、大いにやれと言ってましたよ。外ですよ。もちろんもちろん。だから風渡っていくし、軽量のウイルスとしてはね、そのまんま持ってかれちゃうんじゃないですかね。海岸は健康的ですよね、なんだかんだ言っても。だからね、その海水浴をね、海水浴場を禁止するっていうのはちょっとおかしかったですよね。ちょっと変ですよね。だから行楽地だ、遊びの場だというふうなね、要するに頭あるんでしょうね、それを出した人は。でもこれだけね、今年の夏は要するに海水浴場を禁止にしたり、遊泳禁止なんだかんだってすごい規制したじゃないですか。それ以上にこの感染者が増えてるのに何もやらないんですね、対策が。ちょっと変ですね。だからある意味でね、親会社の方がね、こうせよというね、指針を示したらちょっと違うんでしょうけどね。だからね、あの時にその海水浴場を禁止するっていうのは、例えば神奈川県なんですけれども、黒岩さんがもう腕を振り上げて、もう禁止だと言ったわけじゃないですか。で一応それ全国の知事が全部そういうことをやって、別に政府がそれをどうやったわけじゃないわけだけど、というわけじゃないですよね。今はもうなんかこういうことになったら政府にやれ、政府になんかはっきりしろって言ってるっていうのはねやっぱりなんかみんな政府も知事も各自治体もなんか人任せですよね。どっちかというとね、責任取りたくないっていうのはね、要するに為政者っていうかね、知事だって為政者ですからね、そういうふうなスタンスあるんじゃないでしょうかね。なんかそういうと矛盾感じるんですけどね。我々庶民っていうかですね、普通の人間にとってはですね、どこが要するにその海辺が悪いのっていうのがありますよね。濃厚接触が悪いんでしょと。じゃあどうすんの、夜の街はどうすんの、交通機関はって話になりますね。でも大阪も今大変ですからね。大変だ。感染者は多いでしょうけども、重症者、死亡者で見ていかないと深刻さは分かんないですよね。メディアは絶対にそういうところ伝えないんで、大げさに煽るということが好きなんですね。吉村さんもね、一人でもう今松井さんは出てこないで、あんまり吉村さん一人で出てくるんですけれども、松井さんとしてはね、若い弁護士に任しておけばっていう気持ちあるんじゃないですか。いや、都構想が失敗したからじゃないですか。かもしれないですけどね。松井さんちょっと不機嫌な感じしますよね、最近ね。もうね、維新はね、もうこれでダメになってくんじゃないかな。なるほど、そういうふうな見方はありますね。だってこのままいってやっぱり例えば通天閣を赤くしようと、太陽の塔を赤くしようと、どうしようもないじゃないですか。そりゃそうですよ。だから吉村さんとしては、府知事の次のポストという形でね、それはイケメンですから、ニュースキャスターぐらいやるんじゃないかなっていう予測ありますよ。でもね、ちょっと心配してるのは、心配はしてないんだけど、2025年のね、26年になるか、もしか延長するかどうかわからないけれども、大阪万博、僕これには微妙に影響してくるような感じするんですよ。そうですね。吉村さんの着てる服見てても2025年の大阪エクスポって書いてあるんで、野外上にも意識されちゃうんですが、
大阪万博昔やった時はね、もうまだ珍しかったんですよ、いろんなもんが。今ね、珍しいもん何もないです。でも夢島っていう、会場になってるんだけど、あそこのところもうほとんど開発してないところですよ。あれ心配だって、大阪では古い産って言われてるところですからね。となるとですね、費用かかるような間違いなくかかると。いうことになりますけれども、外資の導入という声も聞かれるんじゃないかなと。だから結局 IR に期待したわけじゃないですか。で IR の一番大きいのがやっぱりサウンズだと思うんですけれども、サウンズ MGM もあるんだけど、サウンズはもう引いちゃってるじゃないですか。で MGM は残って今大阪でいろいろやってるかもしれないんですけど、どれぐらいの規模の予算を出せるのか、やっぱりMGM で期待してるのは1兆円ぐらいのものを、ね、IR で期待してるかもしれないけれども、そうですね、ラスベガスとやっぱり立地条件全然違うし、砂漠の中に GI を期待して作った当初とは全然違いますよ。それからこれ言っていいかどうかっていうのは迷いますが、マフィアの裏の力っていうかね、そういうものは無視できなかったわけで、当時は。今一体何がそれにとって変わるんだろうっていう疑念もありますよ。やっぱり僕はね、中国に期待するしかなくなっちゃうのかにする。そこがね出てくるんじゃないかと思ってたんですけどね。だから結局は中国がやっぱり入り込んでくるんじゃないかな。そうですね、マカオの次の拠点って感じでね。でも韓国だってそんなにねカジノあるんだけど、日本はあんまりカジノうまくいくとは思わない。でカジノがね、果たして成功するや否やというね、要するにアメリカ型のカジノですよね、それからウォーカーヒル型の韓国系のカジノ、それからマカオの中国系のカジノを見てても、全世界的な傾向を見ていると、日本に馴染むのかなって感じがあります。馴染まないような感じするんですよね。難しいかな。横浜はできるということが、推進する市長、女性の市長をはじめとして固まってきましたけどね。でも林さんどうなんですかね、選挙で負ける可能性もありますよ。負けるとちょっと違ってくるかな。で菅さんはやる方で、菅さんのスポンサーだった F さんもね、やらせないって言ってるし、対立の構図はずっと残ってますよ。藤木さんね、来週はねやってもいいと思ってると思うんだけど、ただね、僕ね、サウンズとの間で利害が一致しなかったんだと思う。要するに外国の勢力がね、ルーリングするのが面白くないわけですよ、公安利益のね、不当をね、藤木さんの気持ちも古い人は全部分かってると思いますけど、ね、名前言ってそんなこと言うのもなんだろうけどね、やっぱり利害ですよ、利害。そうですね、だから息子さんとお父さんの考え方も若干ズレがあるという話です。いや、でもね、いざとなると結構っていう話はありますよ。やっぱり親子ですから。となると西の方はどう見るんだろうと、五分の杯ですからね、そうだよね。だから難しいんだけど、これはね、やっぱりカジノの問題っていうのとね、コロナの問題っていうのはね、やっぱり密接な関係が出てくるような感じがするね。絶対にそれはありますよ。だからね、このコロナが解決するのって、やっぱりワクチンができようと何にしようと、何年かとやっぱり22年、2022年からそこまで続くじゃない。ワクチンからいくとですね、ファイザーとアストラゼネカが裏で手を組んで推進してるっていうんで、ほどなくっていう話ですけどね。でもあれ、例えばファイザーとね、とかいろいろあるじゃないですか、3社今あるんだけど、あれワクチン、どこのワクチンを打つっていうことになったらどれがいいっていうことになるんですかね。要するにでかいところはどこでもいいけども、アストラゼネカは英国系、ファイザー米国系ということになると、どっちにすべかなっていうんで英語でやるんでしょうね。じゃああんた先にやんなよっていうんでファイザーかもしれないという話はあります。だからどのワクチンを打たれて効くのかっていうのは分からないよね。トランプさんは要するにレムデシビルで OK だったということで、アメリカ系の薬剤会社がいいんじゃないかって話ですよね。でトランプ勝てばそっちを推進するってことなんじゃないですか。なるほどね。でもそのワクチンがこれが普及して、しない人もいるんでしょうけどね、普及してそれでどういうふうに収まっていくっていうのがね、大阪万博にもつながってくるような感じ。つながりますよ、それは当然つながります。だからそういうところでやっぱり3年間でね、これから建築する、僕はなかなかもうそれはね至難の業だと思う。例えばですね、オリンピックが間に合って全部作ったんだけど1年延期じゃないですか。それ考えるとね、割と間に合う感じしますけどね、季節的には。妊婦がいないんですよ。
そういう意味で、だからじゃあ誰がやるかって言ったら人がいないと思う。ああ、そうですね、そう考えりゃね。だからそうするとやっぱり建築じゃあ誰がそれをやるかって言ったら海外からもう本当に呼んできて、東南アジアのやっぱり建設作業になりますからね。そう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 、ね、そうすると欠陥のものができる可能性もなきしもあるわけですだから厳しくね語学ができる、まあ、現場監督で日本人がね、バリバリでやるってことになりますけどね。まあだからそういう面でいろいろねこの語り尽くせないところもあると思うんですけれども、そうですね、まあとにかくそれはねまた継続していろいろ話して見ていきましょう。はい、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。